4月30日の横須賀出港以来、数々の方々との出会い、そして数々の出来事がありました。これは全てのことが我々研修隊隊員一人にとって何事にも耐え難い宝になっています。我々は今回得ました成果に基づき、引き続き海上自衛隊の方々との連携を強化し、統合の推進、これを進めていければと思っております。今回得た成果に基づき、我々は引き続き世界に冠たる水陸両用部隊を目指し挑戦を続けていきます。